下を取って解体してから3時間後の焼肉です。で、まあ早くに食べても大丈夫そうなものを選んでさばいたんですけど、これがヒレですね、ヒレ肉で、これがネックですね、首ですね。で、バラで、タンですね。で、最後ちょっと余り肉っていうか骨盤肉タレにつけてみました。で、どれが美味しいのかっていうのを食べ比べてみようと思います。よし、じゃあバラいってみましょう。ちょっと全然ジューって言わないんだけど。あんまりね、食べ過ぎない方がいいかもしれない。油はね、あんまりちょっと辛くない。ちょっと油ないところ、まあ油あんだけどバラだから。うん、もうちょっと熱いところ。これ私自身初めてだからね。バラは。どんなもんだか。まずバラ、これちょっと熱いね、大丈夫かな。多分匂いすごいと思うね、換気扇全然ガンガン回さないと怒られちゃうね。窓開ける。食べてみよう。いいよ。ちょっと乾燥ぜひ。まあバラって感じじゃない？うん、豚肉のいい豚肉のいいバラ。なんかちょっとラムっぽくない？毛が多分その油がこういう感じなのかな。あと一個ずつ食べて次行きますよ。油すごい出るな、これ。はっ、取ってー。意外と歯ごたえない。あ、でもうまいかもしれない。うまみ、うまみは結構ある。うん、次何また。ネックいく？首。これも初めてだね。なんか YouTuber の人が教えてくれた。美味しいですよ。じゃあ、ネックいってみますか。どうぞー。なんか、パパばっかりちゃんといってくれるんだ。歯ごたえ。
歯ごたえあって、結構シンプルだね、味は。さっきのバラの方が味濃厚だったと思う。柔らかくはな、歯ごたえある、意外と。ヒレは絶対安定、ヒレ。あと、取ってすぐ食べてうまいかっていうのも大事なテーマ。薄いやつはもういいよ。それ薄いか。まあいいけど。あ、うん、柔らかい。うん、やっぱりヒレはすぐ食べても大丈夫だ。それでは続きまして、もう定番のタンいきます。これは間違いないと思うよ。ただ取ってすぐは食べたことないけど、タン、お、もういいかな、いいんじゃない？どうぞ。なんか、やっぱりパンうまいな。うん、あ、タンだわ。タン、うまい、柔らかい。最高。骨盤肉いきます。ちょっと厚切りなんだよね。厚切りっていうかもうめんどくさかったから、ちょっとよく焼いて、焼肉のタレがなくて豚丼のタレでプラス胡椒で、うん、でも骨盤の肉ってあんまり筋肉としては動かすとこじゃないような気がするから、柔らかいんじゃないかなと思って一応すぐでもやってみたんだけど、よし、いってみますか。この辺はもういいわ、薄い、薄めの、この辺は OK。これはまだ2枚で。下行ってみましょう。骨盤肉。柔らかそう。ね。おお、おお、おお、うまい、柔らか、予想通り。大した筋肉として使ってないから、うん、柔らかい。あ、これ今まで結構スルーしてきた肉、すみません。お、え、っていうかヒレよりも、うんうん、やばい、もううまっ、うん、うまっ、どう、うまっ、うん、うん、
めっちゃこれパワー出そう、髪に。あ、うまっ。うわ、うん、どうした？うん、座って。